待ちくたびれたぜ。サングラス男、痩せ狼か。バルト、よく来たじゃねえか。ここに来たってことは覚悟はできたみてえだな。ああ、先生から継いだ活人の剣、あんたの邪剣を打ち砕くために振るわせてもらうつもりだ。どうやらジジイの目論見通りになったようだな。先生の目論見通り、どういうことだバルタ。あんたと先生がし合ったのはやはり俺が関係しているのか。だから言っただろう、もしそれが知りたければ俺を打ち負かしてみせろってな。ふぬけた剣を振るったらその場で終わらせてやる。さあシアウトしようぜ。いきなりやがって。いいだろう、死ね。我が右手にありし星の杯を天より授かりし輝きをもって我らが盾となる。
もう僕は逃げない。くそ、キーパッドブレイド、ほれ、てめえいつの間にそこまでのクンフーを。バルタ、あんたは確かに天才だ。だがその才能ゆえにどうしても積み重ねが欠けるんだ。そしてクンフーとは愚直なまでの繰り返しの鍛錬で積まれていく。だからこそ格下の俺の拳があんたにも届くんだ。格下か。ジジイのやつはそうは思っていなかったぜ。え？ジジイは俺に言ったのさ。殺人、殺人の理念に関係なく、素質も才能も、てめえの方が俺より上だとな。そしてジジイは、より才能のある方に大都流を継がせるつもりでいた。それが何を意味するのか、鈍いてめえにもわかるだろうが。だが、俺があんたより格上なんて、そんなの冗談もいいところだろう。それに先生が、キリカの気持ちを無視してそんなことをするはずが。だからてめえはめでたいんだよ。流派を継ぐわけでもないのに、シフの娘と一緒になる。そんなこと、この俺が納得できると思うか。だから俺は、てめえとの勝負で継承者を決めるようジジイに要求した。だが、ジジイはこう抜かしやがったのさ。ジンは無意識的にお前に対して遠慮している。武術にしても女にしてもな。お前が今のままでいる限り、あやつの武術は大成せぬだろうと。俺も青かったから。余計に納得できなかったわけだ。
そしてジジイはてめえの代わりに俺とし合うことを申し出て、そして俺はジジイに勝った。これが俺とジジイがし合った理由だ。お望み通り答えてやったぜ。俺はずっと確かめたかった。先生がなぜあんたとの試合に立ち会うように言ったのかを、ようやくその答えが見えたよ。なんだと？バルタ、あんたは勘違いをしている。これは俺も後でキリカに教えてもらったことなんだが、あの頃龍河先生は重い病にかかっていたそうだ。悪性の腫瘍だったと聞いている。だからこそ先生はあんたとの試合を申し出た。無論あんたの武術への姿勢を戒める意味もあっただろうし、未熟な俺に武術の極みを見せてやるつもりでもあったろう。だが何よりも先生が望んだのは武術家としての生を一番弟子との戦いの中で全うしたいということだったんだ。なんだそりゃ。そんなバカな話があるわけねえだろうが。じゃあなんだ、俺は手よく利用されただけか。そうだとしたら俺は、確かにそれは身勝手な話なのかもしれん。だが強さを極めるということは突き詰めれば利己的な行為なんだろう。それが俺たち武術家に課せられた宿命と言えるのかもしれない。だからこそ先生はあえて己の身勝手をさらけ出した。そうすることであんたや俺に武術の光と闇を指し示すために。バルタ、構えろ。何？先生とあんたから学び、遊撃士家業の中で磨いてきたタイトのすべてをこの拳に乗せる。そして修羅となり闇に落ちた不甲斐ない兄弟子に喝を入れてやる。多分それがあんたの弟弟子として俺ができる最後の役目のはずだ。ずいぶん服じゃねえか。だったら俺は結社で磨いた秘技のすべてを剣に込めてやる。タイトのすべてを葬るためにな。汚ねえやつだ。それだけの功夫を宝の持ち腐れにしてたとはな。ジジイの言うことがようやくわかったぜ。本当にタバコがうめえ。
神さんの勝ちみたいだね。いやー、ごっつすごかったですわ。うんうん、まさかこのとんでもない男に真剣勝負で勝っちゃうなんて。いや、勝てたのは俺がタイトリューを背負っていたからに過ぎんさ。もしあいつがタイトの正当な使い手としてこの勝負に臨んでいたら、倒れていたのは多分俺の方だっただろう。もうそんなことないってば。それよりジンさん、怪我とかしてるんじゃない？手当てしておきましょうか。いや、大丈夫だ。バルターのやつもしばらくは目を覚まさんだろうし、このまま放っておいていいだろう。今はとにかく上を目指すぞ。うん。それじゃあ奥にある端末を操作しましょう。負けられないんだ。手直してきた。はい。せい。せいや。
相手が悪かったな。負けられないんだ。先に進もう。出直してきた。
相手が悪かったな。